次は稲毛です。The next station is 稲毛 JO27.
Line local service. The stop after Inange will be Chiba. ちょっと次は千葉。お出口は右側です。外房線、東武本線、成田線、京成線と千葉都市モノレールはお乗り換えです。電車とホームの間が空いているところがありますので、足元にご注意ください。The next station is Chiba JO28. The doors on the right side will open. Please change it for the Totobo line, the Tobu line, the Narita line, the Keisei line, and the Chiba Toshi monorail line. Please watch your steps when you leave the train. 次は千葉です。千葉駅は4番線の到着となります。お出口は右側です。ご利用の電車は本千葉、蘇我、大井、姉崎、木更津方面、内房線直通の快速君津行きで、千葉本線と続いて本千葉に停車をいたします。千葉から各方面の乗り換えをご案内いたします。外房線、本田、大網方面、各駅停車小原駅は5番線から15時44分です。総武本線で滋賀、四街道、佐倉、八幡、鳴門、八日市場回り、各駅停車銚子行きは7番線から15時42分の予定となっております。なお総武本線ですが、人身事故の影響によりまして一部列車に遅れが発生しております。詳しい情報等につきましては駅案内等でご確認ください。成田線、止水、成田方面、快速成田空港行きは9番線から16時ちょうどの発車です。快速成田空港行きご利用になりますと、途中の成田で滑川、佐原、海川周りの各駅停車銚子行きにお乗り換えができます。また千葉都市モノレールと京成線をご利用のお客様は中央改札口をお出になりましてお乗り換えとなります。千葉駅でお降りのお客様、車内に落とし物、お忘れ物なさいませんようご注意ください。千葉駅は4番線到着、お出口は右側です。